こんにちは。アドベンチャーワールドでジャイアントパンダの飼育を担当しています陣内彩香です。前回に引き続きパンダファミリーのお絵かきポイントを紹介します。まずは1頭目、4歳のメスのジャイアントパンダユイヒン。ユイヒンの特徴は何といっても頭の上のとんがりです。表情豊かでとても活発な、4歳のメスのパンダです。そして2頭目はアドベンチャーワールドパンダファミリーで最年少、現在2歳のメスのジャイアントパンダサイヒンです。サイヒンは生まれた時の体重は 75g とアドベンチャーワールドで生まれ育ったパンダの中では一番小さく誕生いたしました。ですが現在では体重 60kg を超え、すくすくと大きく、そして貫禄たっぷりに成長しています。それではユイヒンとサイヒンのお絵かきポイントを紹介します。前回のお絵かきポイントをご覧になっていない方のためにジャイアントパンダのお絵かきポイントを紹介します。まずパンダを描くときは顔の形を大きめに描いてください。おでこを広くするイメージで顔のパーツを下に集めると本物に近づきます。また目を描くと表情が出て個性豊かなパンダになります。パンダの鼻はハートのような形をしています。丸く描くよりもハート型に描いた方がリアルなパンダになりますので意識して描いてみてください。まずはユイヒンのお絵描きポイントです。ユイヒンはお父さんパンダ永明に似ているところがたくさんあります。前回の永明のポイントを思い出して描いてみましょう。ユイヒンポイント1、ユイヒンの顔の形は丸顔です。肉まんをイメージして描いてください。ほっぺたもふっくらしています。ユイヒンポイント2、耳は大きな内輪型、根元を絞ったように描いてください。ユイヒンポイント3、鼻はお父さんパンダ永明譲りの長い鼻。ユイヒンポイント4、目はクリクリしていて大きめに描いてください。ユイヒンポイント5、そしてユイヒン最大のチャームポイントである頭の上のとんがりも忘れずに描きましょう。続いてサイヒンのお絵描きポイントです。サイヒンポイント1、サイヒンの顔の形はプリンのような台形をしています。サイヒンポイント2、耳は尖った形をしています。左右少し離れ気味についています。サイヒンポイント3、永明譲りの長い鼻。サイヒンポイント4、目の周りの黒い模様の先が鼻筋にかかっています。少し難しいですが頑張って描いてください。目元は永明そっくりの釣り目です。お絵描きポイントをマスターして可愛いユイヒン、サイヒンを描いてみてください。ありがとうございました。それでは実際にユイヒンとサイヒンを描いていきましょう。ユイヒンはまん丸な顔の形をしています。肉まんをイメージして描いてみてください。そして耳は大きな内輪型をしています。先を絞って描きましょう。そして永明譲りのとっても長い鼻。そしてユイヒンはとっても表情が豊か、クリクリの目しっかり描いてください。そして最大のユイヒンの特徴である頭のとんがりも忘れずにしっかり描きましょう。ほっぺの影はしっかり入れてください。おでこをもう少し狭くするとぐっとユイヒンに近づきます。続いてサイヒンを描いていきましょう。サイヒンはプリンのような台形のような顔の形をしています。そして耳は尖っていて左右少し離れてついています。
そして彩浜も鼻が永明にとってもそっくりです。目の周りの黒い模様、少し鼻筋にかかっているのが彩浜の独特の模様です。そして目はすり目をしているので、こちらもしっかり描きましょう。パンダは鼻の付け根につむじがあります。彩浜はこのつむじの影が Y のように見えるので、ぜひ色を塗るときに付け足してみてください。ほっぺの毛を加えて塗るとより彩浜に近づきます。ジャイアントパンダ飼育スタッフの中谷です。彩浜はよくお気に入りの遊具の上でこのポーズをしていることが多いです。遊具の上でお昼寝をしたり、運動場にある大きな溝を探検しに行ったりと、活発な姿を皆さんに見ていただく機会が大変多いパンダです。お絵かきポイントとしましては、1つ目、三角をイメージして描いてみてください。そして2つ目、パンダは座ると尻尾が前に出てきます。尻尾の位置にも気をつけて描いてみましょう。ポイントを押さえて可愛い彩浜を描いてみてください。それでは彩浜を上級編描いていきましょう。彩浜の顔の周りのパーツは、先ほどのお絵描きポイントを参考に目や耳、鼻のあたり描いてみてください。そして体は三角をイメージして描いてみましょう。2歳とは思えない貫禄たっぷりの可愛らしい姿ですね。パンダは座ると尻尾が前に出てきます。パンダの尻尾の位置しっかり描いてみましょう。残りの模様も忘れずに、色を塗るときは尻尾やお腹の周りの影をしっかりと描いていきましょう。